はいどうも、おもろさんです。さあ、これね、見てわかる通り、前回この網打ちのを作って、そのまま撮影をしています。実はね、ちょっと早起きをして、このね、髪型を作って撮影をしてるんですけど、じゃあこれ続きでね、何を撮ってるかと。これはもうタイトルに書いちゃってると思うんですけど、うちのね、愛犬、ウニちゃん。最近ね、YouTube にデビューして、シリーズ化してほしいとかっていう声があったら、また撮りますって言ったんですけど、コメント欄でかなりね、もっとウニちゃん見たいですとか、可愛いですっていうね、シリーズ化してほしいですっていうコメントをたくさんいただいたので、まあ、今後ね、ウニも動画に出していこうかなと思います。応援のね、コメントいただいた方ありがとうございました。で、今日は、風呂嫌いな犬をね、シャンプーしたら戦争になったっていう動画でお話しした通り、いつもね、トリミングをしていただいてるお店がね、昨今のね、ウイルスの影響で、なかなか予約が取れなかったんですけど、久しぶりにね、ちゃんと予約が取れたので、今日これからトリミングをしてもらって、爪切りとかしてもらってね、綺麗にしてもらいたいなと思います。あれ、髪伸びすぎてやばかったでしょ。もうなんか軽くモップみたいな感じになってたもんね。クイックルワイパーかと思ったもんね。過去最高に多分今伸びてるんで、ウニをね、サマーカットで涼しくしてあげようかなと思います。じゃあちょっとウニを連れていきたいと思います。ででーん。ウニです。え？ん？もう分かった分かった。前が見えないね。もう分かった分かった。尻尾がすごい振ってる。早尻尾。さあね、こんだけ毛がね、伸び伸びになったヨークシャテリアね、別名、モップ犬をね、しっかりサマーカットしていきましょう。これだって前見えてないもんね。ウニ？カメラ。カメラ目線かどうかもわからんもんね、これじゃ。じゃあカットしていきたいと思います。イエーイ。はい、今病院に向かってるところです。いつもね、歩いて病院の方に向かってるんですけど、このバッグに入れて頭をね、こうやって出して、こんな感じでいつも歩いて行ってます。今日はね、ちょっとね、雨がパラパラと降ってきたので、帰りはね、いつもリードを持ってお散歩させながら帰ってるんですけど、ちょっとね、お散歩させるにはせっかくね、綺麗にしてもらってべちょべちょになるとあれなので、また帰りもね、バッグに入れて帰りたいなと。はい、というわけで病院に着きました。すごい気を取ってる。ウニ？ウニ？この場所知ってるね。ウニはね、病院に来ても結構ね、おとなしいんですよ。で、いつもとね、変わらずね、こっから出してあげると、よいしょ。はい。ここにね、出してもね、必ずね、膝の上に乗っかってくるんですよ。かわいいね。ああ、かわいいね。じゃあ、尻尾を見ててください。いつもだったら、いやー、ちゃちゃちゃ。いやー、ちゃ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 。これでね、尻尾振るんですけどね、病院に来ると、全く尻尾を振らなくなる。あからさまに緊張してますね。じゃあ綺麗にしてもらおう。はい、ではね、ウニのカットが終わったので、ご対面といきましょうか。あら、可愛くなっちゃって。あらららら。では、おいおーい、すごいさっぱりしたね。入るの？頭しか入ってないじゃん。あ、帰るのね。あ、もう帰りたいのね。わかったわかった。じゃあ帰りましょう帰りましょう。さあ、というわけで帰ってまいりました。さあ、じゃあね、ウニを解放したいと思います。よし、おいで。おお、尻尾振って可愛いね。え、いやー、でででで。あー、いい匂いがする。やっぱりトリミング行った後はいいですね。わかったわかった。いやー、ちちちち。可愛いね。ちょ、わかったわかった。ウニね、すっきりしたね。これね、見て、バンダナ巻いてもらったの。いつもね、トリミング終わるとこのバンダナをつけてもらいます。前が見えるようになったね。これが肉球。あー、気持ちいいね。おいで。いやー。あ、近い。口笛吹くとね、首かしげるんですよ。かわいいね。はい、というわけで、今回はウニのトリミングをする動画でございました。なんか、まあ、癒しになればいいね。もしね、この動画がいいなと思ったら、グッドボタンとチャンネル登録をぜひお願いします。それではね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それではね、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイは？バイバイは？バイバイ。